はい。それではお待たせしました。早速ですね、ポッドキャストの公開収録を始めていきたいと思います。ポッドキャストという、アップルが提供しているラジオ番組で、ベストセラー著者、森山義之のお悩み相談室、発達障害の潜在能力を引き出す方法というポッドキャスト。そちらの10分番組の、本日は公開収録をさせていただきます。アップルの、提供しているラジオ番組で、聞いている人だと5万人、人気番組だと20万人以上が聞いている中で、配信して3日以内で教育ハウツーボで日本でランキング1を取って、世界でランキング2を獲得しました。カテゴリー別ではあるんですけど、日本一累計納税額達成の斉藤ひとりさんと、同等のランキングまで行きました。今日はその、ラジオの、公開収録をさせていただきます。で、まずは軽く自己紹介させていただきます。森山義明と申します。普段、吉野 IT クラブの代表をしております。そして、本丸ラジオ大阪スタジオプロデューサーをさせていただいております。本丸ラジオというのは、この後、どんな感じかというのはお話はしますけど、本丸ラジオの会長にですね、本丸ラジオの未来を託したいということで、今、未来を託されて、今、仕事の方を進めております。で、所属コミュニティとしては、BMS、ビジネスマッチングステージという、コミュニティがございまして、その、コミュニティの、と、今、ちょっといろいろプロジェクトを進めているところではあるんですが、で、そこに所属してまして、で、あと、他、結構ね、周りのコミュニティとか、交流会とか出てると、セールスが結構多かったんで、趣味系のコミュニティがあってもいいんじゃないかなと思いまして、それで76個のコミュニティを今、趣味系のコミュニティ76個立ち上げて、現在運営しております。本日はよろしくお願いします。で、インターネットラジオって何っていうことで、本丸ラジオとは総アクセス2500万アクセス、年間で638万アクセス、リスナー数が151万人以上の国内最大級のインターネットラジオのことです。ポッドキャストがユーザー数1000万で、ラジコが1000万なんで、ポッドキャストとラジコ足しても、本丸ラジオの方がアクセス数があると。で、本丸ラジライブっていう30分番組のメインパーソナリティとして僕はデビューしたんですが、そこでデビューしたですね、左下の女性の方が斉藤ひとりさんの弟子で宮本真由美さんという方なんですけど、こちらの、番組を、させていただいて、今させていただいておりまして、かれこれ1年ぐらい、やってるんですが、月2回収録しております。で、初回の放送でいきなり、週間ランキングでトップ10入りまして、その後2ヶ月以内で美容と健康部門でランキング1位を取ってですね、斉藤ひとりさんの弟子の宮本真由美さんを、抑えて、1位を取らせていただきました。で、自分の番組を持つとですね、第42代東洋太平洋フェザー級チャンピオンの大沢広重選手に会えたりとか、ゲスト戦を口実に会いたい人に会えたりとか、本丸ラジオがきっかけでビジネスパートナーになった方もおり、新たな出会いを、作れたということで、非常に、便利な、非常に便利であり、ラジオがきっかけでいろんな方に出会える、ツールとして非常に便利に活用させていただいております。で、声優の、寺尾さんという、モデルみたいな感じの、モデル並みに可愛い子なんですけど、こんな感じでラジオは、意外とですね、出会い系とか婚活でも使える一つの媒体になっております。で、ラジオメディアの魅力はながらで聞けるということで、実際に YouTuber から本丸ラジオのパーソナリティになった方で、本丸ラジオ掲載前は YouTube チャンネル登録者数3万人、一つの動画の再生数100万回だったんですが、本丸ラジオに掲載された途端ですね、YouTube チャンネルの登録者数が1週間以内で4万7千人になりまして、一つの動画の再生数が107万回になりました。で、本日のゲストはですね、結婚相談所、ライフツリー代表の、和田光さんにお越しいただいております。普段婚活サロン、恋愛初心者婚活何でも相談所ということで、そちらの、エネルゲイヤというオンライン部活プラットフォームがあるんですけれども、大人の遊び場みたいなコミュニティがありまして、そちらの、コミュニティで、口コミだけで、毎月200人ずつ増えていってまして、現在、ユーザー数としては4500人ぐらいおります。その中で婚活サロンを、婚活サロンのコミュニティを運営されておりまして、本日はゲストでお越しいただいております。それではですね、早速、ここから、公開収録を始めていきたいと思います。で、もし興味があれば、この QR コードを読んでいただいてですね、婚活サロンの方に入っていただいたら、僕も、実は今、38歳独身で、現在婚活中で、今、ちょっとこの場をお借りして相談とかも乗っていただいてまして、非常に、参考になっておりますんで、ぜひ、興味のある方はぜひですね、参考にしていただければと思います。で、それではですね、早速公開収録の方を始めていきたいと思います。はい、それではですね、
早速始めていきたいと思います。和田さん、それでは準備の方よろしいですね。それでは早速いきたいと思います。こんにちは、森山です。今日はゲストで結婚相談所ライフツリー代表の、和田さんにお越しいただきました。それでは軽く自己紹介をお願いいたします。はじめまして。結婚相談所ライフツリー、和田満と申します。もともと心理学の勉強をしていて、テニスの選手や体操選手、メンタルトレーナーとして活動していました。その時にもっと大勢の方の心理を勉強したいと相談したところ、それならば結婚相談所は良いとのアドバイスをいただいて、人の心理を勉強するために結婚相談所に入りました。で、そこで初めてシニアの部署に配属され、64歳で66歳のカップルを結婚へと導くことができました。で、結婚されたお二人と一緒に喜びを味わい、結婚までのサポートの大切さを実感したことが、最初のきっかけで、そこから約20年結婚相談所に関わっています。で、結婚相談所も20年になるんですけれども、最近はマッチングアプリと結婚相談所の間のコネクトシップという、皆さんよくご存知のゼクシィ縁結びなんかと一緒に、マッチングアプリのようなものをやり始めております。で、それはやっぱサポートの必要のない方たちを対象にした、特に若い方ですよね。で、その方たちを、結婚、一人でも多くの方に結婚していただきたいと思って、サポートの必要な結婚相談所と、サポートが必要としないマッチングアプリの方と、両方とも、運営しております。コネクトシップの方は、普通のマッチングアプリとどう違うかというと、提出書類があるんです。独身証明書とか、年収証明書、大学の卒業証明書とか、数日中にその方の裏付けされた、証明書っていうんですか、それからスタートしますので、安心した活動になるかと思います。一人でも多くの方が、結婚したいと思っている多くの方をサポートして、結婚していただきたいと思って、日夜一夜奮闘して頑張っております。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。本日のテーマは、発達障害かける IT かける婚活で、お届けしたいと思います。それでは、本日もリスナーから質問が届いておりますので、そちらにお答えいただければと思います。発達障害です。結婚相手にするならどんな女性がいいですか？20代男性、会社員からの質問なんですけれども、いかがでしょうか？やっぱりね、一番大事なことって、二人の相性とかもあると思うんですけど、穏やかな人、感情の起伏のない人、どう思いますか？森山さん、そういう、今までいろんな方と、知り合ってきたかと思うんですけども、感情の起伏が激しいというか、割と嬉しいことは嬉しいんだけれども、自分の思い通りにならないと、ちょっとヒステリックになるとか、そういう方とかはいらっしゃいませんでしたか？そうですね。幸いなことに、感情の起伏が激しいみたいな人とは、当たってはないんですが、ちょっとただドライというか、冷たい感じの方とかは結構当たった感じはしますね。冷たい感冷じ。たい感じ。例えば、次回の、デートを誘った時に、目的はって言われたりとか、目的は？目的はとか言われたりとか、いやいや、仲深めるためやろって感じなんですけど。それはそうですよね。そんで、なのとは当たり前か、のことで。当たり前のことなんですけど、そういうこと平気で聞いてきたりとか、で、今のところ可愛い人、どっちかというと美人な方、人が、結構そういう言葉がきついっていうか、多分感情の起伏が激しいとはまたちょっと違う、あれにはなるとは思うんですけど、言葉が基本きつい、冷たいみたいな。それは嫌ですよね。割と森山さん、ちょっと変わった方との出会いが多くないですか？いや、本当ね、そうなんですよ。なんだろうなっていうのがありまして、で、あの、で、変わった方とか、で、実際に、なかなかうまく相手がね、なかなかあれ？みたいな。お会いはしたけど、みたいな。この間も31歳の女性の方とお会いしたんですけど、結構ね、お話とかは結構できたんですけど、ちょっとでもちょっと僕の探してる方とは感覚的に違うなっていう感じがしたんで、年齢的にお若かったんですけど、ちょっとお断りしちゃったっていうのもあったりしたりとか、なんなんですかね、なんていうのか、
なんか一方的っていうか、なんかこう、言葉のキャッチボールであったりとか、こう、意思疎通とかがこう、うまくできてないっていうところも、結構ジレンマ感じたりとかもしますね。ちなみに森山さん、はい。若い人が好きだとは思うんですけど、はい。ちょっとその年齢差についてはい。お伝えしたいんですが、ご存知かどうかわかんないんですけどね。はい。今世の中的に結婚してる方たちのほとんどは、まあ大体が同年齢っていうのが多いんですよ。はい。でね、7歳以上離れてるって、まあ12%しかいなくって、はい。もう10歳以上なんていうのはもう3.8%かな？ぐらいしかいない。で、ほぼやっぱり今、今年の結果でも大体こう同じような年齢の方と結婚してる方が多いんですね。はい。例えばこう、私が思うね、その年齢が離れてる、今回森山さんも、7歳も離れてる女性でしたって。そうですね、7歳離れてましたね。で、まあ年収割る100っていうのがまあ求めてもいい、こう、年の差って言われてるので、はい。まあ多分森山さんの年収からしたら、それは OK なんですよ。あとね、あと3つ必要なことがあって、はい。はい。それはまずこう、年齢に見えない若々しさ。もう清潔感は当たり前なんだけど、はい。誰が見ても、あ、年齢より全然若く見えるよねって言われてるような容姿が必要。それから、まあ、楽しませてくれる会話、まあ、知識の豊富さ、まあ、同年齢にはないもの。ね、それは、求めるの。それから、男としての余裕。はまあ、こう、人として、感情が穏やかで、ノーマルな人ね、紳士的な人。で、まあ、素敵なお店に連れて行ってくれるとか、まあ、包み込むような優しさだったりとか、そういった今言ったようなものが最低限自分に備わってるかなって思って、まあこれ森山さんに言ってるというのリスナーの中の男性たちに言いたいんですけど、やっぱこの年の差を若い人って結婚相談所は特にそういう男性たちが多いので、そこでこじらせてる人たちが非常に多いんだけど、女性はやっぱり同じような年代、自分と同じ時代を生きてきて、流行ってるものが同じだったりとかっていう話の会話をね、するときに、あまり違和感がないとか、価値観がなんか似てるとか、そういうことを求めてる女性たちは多いから、よほどそこから秀でたものが、その男性にないと、やっぱ年の差を求めるのは難しいなと思ってるんですよね。それ以外に、まあ、発達障害って言っても、私から見たら森山さんもめちゃくちゃ優秀だし、仕事もできるし、別にコミュニケーションは、まあ、こうやって普通に会話してるには問題ないわけじゃないですか。だけど、この発達障害っていうことを全面的に出さなきゃならない理由ってあるんですかね。別に今、出す必要はないと言えばないんですけど、一応その今、まあ、どのみちゆくゆく分かることではあるのと、一応まあ出してた方がいいって言われたんで、その担当カウンセラーの方に、それで出してるみたいな感じですかね。ああ、私はね、今まで、まあ、何千人って方たちをやってきて思うんですけど、最初から好きでも何でもない感情の相手に対しては、やっぱり少しでもマイナスがある人たちっていうのは選ばない相手になるわけですよ。まあそうなりますよね。減点ただ、方好式なんで、きになって、親しくなっていくと、その人を全部受け入れたくなるわけだから、だから、そこで初めて、まあ、発達障害とか言われても、別にそれは知的障害っていうか、なんていうのかな、一緒に生活していく部分で、そこの部分を少し理解できたら、もっと他の魅力があるわけだから、そちらを取る子っていうのは絶対いるはずなんですよ。ということは、今そのプロフィール上に載せちゃっとるんで、一旦それはもう消してもらって、お会いした時に言うとかそういう方がいいってことですよね。タイミング、話すタイミングがあるから、要はその、発達障害っていうふうに、こう、自分がどんどん出してると、結局、会う人がすごく狭まるし、いや、そ結う構です変よ。わった人と出会ってる可能性がすごく高いと思うのね。いや、ですよね。今そういう状況な感じがしていまして。だったらば、私は、一旦それを取り外して、それで、ちょっとこう、いろいろとこう、お付き合いをしながら、なんか、こう、気持ちが少し、なんていうかな、距離が縮まった時に、ああ、実は自分はね、そういうもの持ってるんだけど、なんていう話をね。で、まあ、そこでダメならダメだと思うんだけど、でも、こう、可能性的には、私は絶対広がると思うんですよ。
今、うつにしても、まあ、いろんな、自分の、病気を持ってる方って他にもいっぱいいらっしゃるんですよね。でも、個人情報だから、まあ、それを開示しないっていうふうにはなってるんで、本人が開示したくなければね。私は今まで、例えば、腎臓移植しましたとか、もう若い時からずっとインシュリンを打ってますとか、あと、全然それと病気とは違うけど、弟さんが、障害を持ってて、将来その子の面倒見なくちゃいけませんとか、まあ、そういった方たちもたくさん、預かってきたんですけど、でも、結局、話す、最初にみんな男性はとにかく自分のことを全部話して分かってほしいと思う人と、結婚したいっていう人たちがすごく多いんだけど、最初からあなたのこと何もわからないのに、そんな人が OK 出すはずがないって言ってきて、で、もうやっぱりお見合いにならないから、途中から変えていったんですけど、そしたらね、その人たちはもうみんな結婚したんですよ、その後。で、その後女性が言ったのは、好きな、その相手のね、そのことを好きだからっていうセリフ、弟さんの面倒も見ますとか、あなたの、サポートしたいとか、そういう、言葉を、おっしゃって結婚されていったわけですね。だから割と、まあ、男性より女性の方が、心が広いというか、好きになったら、その人のことを、割と、サポートしたいと思ってる女性は結構いらっしゃるので、例えば森山さんのその発達障害の、まあ、ご自分で思ってらっしゃるマイナスなところっていうところを相手の人に理解してもらうことが、まあ、後々必要になると思うんですけど、そこまでは、だって森山さん仕事だってすごいできるし、どんどんこれからだって、まあ、生きていく力がすごく強い人だから、今からの時代って絶対それが大事なわけじゃない。で、それは持ってらっしゃるし、明るいし、普通のやり取りしてる分には何の問題もないし、私も、知ってる方でも、発達障害で結婚されてる方が、いや、実はいたってことが分かったんですけど、いや、その人、そのこと言わなければ私も分かんなかったのでね。ああ、ということでやっぱ伏せといた方がいいだんかでら、す最ね。初から、そういうのを全面的に、僕はこうなんですよって言って、っていうのってどうかなと、私はそれがちょっと引っかかってたんですよね。でも、ほら、その相談所の考え方もあるから、ちょっとそこは私も、なんともね、あれなんですけど、私ならばそうはしないなっていうところなんですね。結構まあ今、婚活の方がまあちょっと、まだ続いてまして、で、なかなかちょっとやっぱりその、発達障害を出してからの方がやっぱり率は落ちてるんですよね。で出すすよ前とね。出した後に比べる理と。由わかりますよね、でも。もうそれは十分分かって、だから、ちょっともう一回戻したいなと思って、もう要は最初は出さんといきたいな思ってるんですよ、もう一回。で、それで出さんようにもう一回して、で、ちょっとあとは、イメチェンとかもちょっと今回、本格的にやろうと思ってるんですけど、もうラジオのパーソナリティとかプロデューサーっていうのが全面的に出るような感じの、もう言うたら完全に差別化みたいな感じで、別のちょっと展開を今考えてまして、で、まあ、ちょっとそれで本当に会う人といけたらなというのはあるんで、今ちょっとそれで髪型とか、眉毛とか、鼻毛とか、その辺もまず整えていこうと思ってるんですけど。そこがね、さっき言ったような、年齢よりも若く見える、必要性っていう要素ですよね。だから、私が思ってる年の差婚の、条件に、まあ、ほぼ当てはまってるんですよ、森山さんは。だから、今まで10人申し込んで、1人ぐらいしか会えなかったところが、3人、4人会えていって、そこから先に進む可能性があると思うから、そこからですけどね、もちろんね、そこからなんだけど、少なくともある程度、会えんっていかないと、ちょっと変わった方たちとの申し込みが、ちょっと私は聞いてて、多いなと思ってるので、そうですね。で、まあもう、森山さんも、あまり10歳とか、そういうよりも、まあ、4、5歳ぐらいからっていう人たちも含めて、例えば20人選べるとしたら、10人は4、5歳ぐらいまでの人、で、もう10人は、もうちょっと自分が本当に会ってみたいなと思うような人っていうところの2つのパターンで相手を選んでみたらどうかなと思うんですね。ちょっと変えていって、来年こそやっぱ出会いから結婚ですよね。そこがもう一番大きいわけだから、ただ話すタイミングの、
っていうのはすごく大事だと思うので、はい、最初から、とにかくこう、全面的にこう、言わない。だって、発達障害のことを分かってない方っていうのもたくさんいらっしゃると思うんですね。そうですね。で、そうすると、発達障害イコール、なんか、障害を持っている。で、子供にもそれが遺伝するのかとかね。はい。なんか、こう、親から反対されそうとか、もうマイナスなことしかスタートにはないわけ。でも、それして、森山さんとどんどん付き合っていって、森山さんの魅力が分かったら、まあそういう一つの個性ですよね。はい。発達障害って言っても。はい。そこがちょっと落ちるところもあるけれども、秀でるところがたくさんあるってことが分かれば、はい。きっとその女性たちも理解してくれる人がいるはずだから、はい。だって本当に、障害っていうことって言われても、全然森山さんってこれだけの仕事量をこなせる人なわけだからね。はい。だからもっと堂々と、堂々と進むんだけど、そのやり方がちょっと違うかなと思って、ね。はい。ちょっとじゃあ、やり方を今回変えようと思ってますんで、今日のアドバイスを参考にちょっとやってみます。うん、そうですね。はい、ぜひ、ちょっとでも多くの人と会って行かれて、だから、一旦こう、髪の毛とか、その見た目を変えて、はい、で、プロフィールを変えて、で、まあ、ちょっとピックアップかなんかにちょっと載せてみるとかね。はい。で、ピックアップはほら、そこと新入会員だけを見てる人っていうのもたくさんいるから、はい、ちょっといろいろとこう変えてやってみられるのは絶対いいと思いますね。あ、そうですね。いろいろと買って、まあ、実際にもうちょっとなんかリアルの方が得意なんで、もうなんか今結婚パーティー行くな、うん、婚活パーティーとかあるじゃないですか。はいはい。あれも出ようかなと思ってるんですよ。やり方変えて。いいと思います。リアルとかそのコミュニケーションに関してはまあ結構磨いてきた方なんで、もうなんかネット上というか、リアルで話した方が早いんちゃうかなっていう。うんうん、確かに。タイプ的にも。だから選択肢をやっぱ増やすことはすごく大事だと思う。はい。パーティーに向いてる人向いてない人、まあ相談所の方に向いてる人向いてない人いらっしゃると思うんだけど、はい。まあ、森山さんは絶対どっちもやっていいと思うから、はい。うん、そこは、パーティーもちょっと、これからはクリスマスパーティーのご案内っていうのが結構始まってきてるのでね。そうですね。ちょっと狙って行ってみます？ちょっと、せっかくなんで。そうそうそう、行ってみられたらいいと思う。はい。ありがとうございます。いい。ありがとうございます。はい。なんかすごく力説しちゃった、やっぱりなんか、森山さんなんとかね、ね、出会いを、提供したいなと思ってね。いや、もう、いや、本当ね、僕も、和田さんのおかげですからね、婚活に関しては。和田さんに背中を押してもらったんで、僕、婚活やってるんで、今。いや、もう間違いないですよ。もう森山さん、もう38でしょ、とか言って、もう、今じゃないともう、やばいですよっていう話を聞いて、僕が婚活始めたきっかけは和田さんなんですよ。あ、本当に。マジですよ。これ、マジですよ。みんなほら、結構、はい、まだまだいつかそのうちにとかっていう人多いじゃない？でもさ、はい。はい、30代と40代じゃ全然男性も違うんですよ。はい。女性から見るこう年齢のね。男性だってさ、はい、女性のさ、38と40じゃ違うって言うじゃない、みんな。はい。でも自分のことって結構みんな横に置いてるんですけど、はい。やっぱり今は旬だから、はい。ここを頑張らないでいつ頑張るっていう。だからやれることをもうとにかくやる。思い切りやって、それで、ダメだったらさ、はい、あの時一生懸命頑張ったけどダメだったなって思うかもしれないけど、はい、やっぱり何も挑戦しないで、後で後悔するのが一番ね、人は引きずるわけじゃない。そうですね。ね。それならば、その、やり方とか違ったら、今度違うやり方をやってみるとか、はい、もう自分と、まあ本当はね、その、担当カウンセラーとかといろいろとこう話しながらやるのが一番いいと思うんですよね。はい。やっぱり例えば私なんかが50人会員がいたとしたら50人それぞれみんなが違うわけですよ。求めるものも違うし。はい。で、そちらがその人にはこっちの方がいいとか思うこともあるからね。で、やっぱりその、提供の仕方も変わってくるので。はい。だからご本人も、自分がこうずっと同じことをやっててうまくいかないならやっぱり変えてみるとか。はい。相談でも変えてみるとか、はい、パーティーに今度はどんどん出てみるとか、はい、なんていうかな、自分もいろんなことにチャレンジして、自分が何が合うかを見つけていかないとね。そうですね。なんで、まあ、ちょっと、うん、そういう感じでこれから進めていきたいと思います。はい。頑張ってください。良いお話をお待ちしてます。はい。はい、頑張ります。はい。ということで、
今日はですね、発達障害です。結婚相手にするならどんな女性がいいですか？20代男性会社員からの質問にお答えしました。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。時間忘れて喋っちゃった。ごめんなさい。あ、いいですよ。20分ぐらいになってますけど、まあ、全然、これ20分のまま上げますんで。いや、今日の話は多分だいぶ参考になっていると思いますんで、面白かったですし、はい、面白かったですし。で、一応、ここからですね、ご参加者様の質問にお答えしますということでですね、質問者様、参加者さんの質問に答えるコーナーなんですけれども、どなたかですね、質問とかあればお答えしますけれども、コメントの方入れていただくと、お答えします。あとですね、質問の方あればコメントいただく形で、で、あと、本丸ラジオのゲスト戦ができるチャンスということで、今日のメタバースの公開収録を、見た方、後ほどまた、YouTube チャンネルの方にも動画の方アップロードさせていただきますが、そこでもいいんですけれども、もし、今日のお話を聞いてですね、本丸ラジオにゲスト出演したいという方がいれば、過去に本丸ラジオに出演したことがないこと、ネットワークビジネスとか誹謗中傷以外なら内容は何でも OK と、この2つの条件を満たしていればですね、出演できますんで、興味があればぜひ、フレンド申請でもいいですし、こちらの LINE 公式アカウントの QR コードを読み込んでいただいて、直接メッセージを送っていただいても大丈夫です。何かあれば気軽にご相談いただければと思います。はい。ということですね、栄えあるメタバース、ポッドキャスト公開収録の方がですね、今日もあっという間に終わりましたけれども、早かったですね。はい。はい。ということで、今日はですね、発達障害です。結婚相手にするならどんな女性がいいですか？20代男性会社員からの質問にお答えしました。ありがとうございました。